ね2回目にして2回目。3回目だね実際。まあ、デイキャンプ入れたら。うん。美味しそうだね。もう食べたい。もう食べたい。何がいいかな。メープルチーズうまそう。めっちゃうまそうだね。ね、マンゴーもあるね。お弁当あるよ。サーターアンダギー。あ、ギだ。沖縄か。うん。お肉がない。緑しかないね。うん。いっ緑持ってきちゃったしな。ぱいあるんやね。ね。森だ。初めて通るわ、この道。そうなんだ。キャンプしてなかったら絶対通らないね。だね。なぜか下ってる。わあ、あ、鹿見るんだ。第一ゲート。おっと？着いたかも。駐車場だ。だよね。うん。最多に行きますよ。行きますよ。曇っててちょっと良かったね、今のところ。おうおう。ゴミ捨て場ゴミ捨て場がね。どっち行くんだ。どこ行くんだ。サイトにこっちやな。うん。あ、本当だ。来てた人、キャうん、ビンや。キャビンなんだね。これがユースで。サイト B。うん。どっちや。どっちかな。うん。いいや、いけるんでしょう。あ、B の19、20からこっちがな。うん。こっちの端っこの方。あ、そんなに遠くないかな。そうだね。16、うん。 13、ここや。うんうん。バックで入れる。あ、うん、バックで。お尻に入れるね。あれ、そんなに広くないね、やっぱり。ああ。おじゃ。大丈夫。はい、着きましたよ。はい、着きました。ここをキャンプ地とする。
風気持ちいいね。気持ちいい。ね、今日は幸い曇りでやりやすかったわ。最高気温36度でビビってたんやけどな。よかったよかった。今日夜涼しいかもよ、この感じ。ね、この感じやったらだいぶ涼しいかも。うん。おう、これ出す？そうだね、マジで。本当はこれじゃないんやけどね。だよね。うん。これ肉掴むやつだ。そうだよ。うん。それ前回それで掴んじゃったけど。うん。こんなもんですか？いいんだけど。うん。ここに置いていい？これ着火剤だから困ってでつけて。うん。あ、そのままここでライターでつけてもいいんだけど。あ、そっか。うん。これいらずに。うん。やってみよう。いけるね。無言でやっちゃった。どの向きでもいい？どっちでもいい。リアル日暮らし最高やな。ね。ナイス効果音。うん。無言で。無言なアピール。無言なピール。いい感じですね。最高。無言の。無言のえのき。無言のえのき。うん。美味しそうだね。うん。煙い。煙すぎる。いい匂い。食べよっか。うん。食べていいの？どうぞ。いただきます。はい、どうぞ。うん。最高？うん。画面で見るとまだ明るいね。ね。2回目にして。あ、3回目だね、実際。うん。
マトの実をちょっと潰しながらね、バターでカレー粉を炒めて、ヨーグルト入ります。後でね。ね。シラカップあるじゃん。あれで 100cc 測ってくれる。そう。いいよ。ありがとう。火のそばで料理って熱いね。あ、本当だ。綺麗。オレンジ色の月だね。綺麗。降ってんの？あ、そう。生クリーム入れます。そこやればいい。先にウェットティッシュで拭いて。塩。そうです。蚊が飛んでる。お腹すいた。割と涼しいよ。涼しいね。よかったね。よかったよかった。やっぱ標高が高いからかな、割と。そうかも。観音池と全然違う。ありがとう。
日のね夜からね給水させてたからね、結構ほらおこげおこげはい、食べれそうかな。感じる。涼しいね。やっぱこのコットン 100% ってだいぶ違うと思う。違うね。飛んでる。ありがとうございます。お世話になりました。トイレクーラーかかってなかった。かかってた。あと水がめっちゃ冷たかった。うんうん。ね、氷
氷水かと思う。湧き水？湧き水かな。行ってみよう。こちらにしたお座敷が入ってます。お座敷いいですか。大丈夫です。ね。めっちゃうまそう。サラダよそようか。サラダバーは無料だって。うん。いいね。いいね。両方した方がいいんだよね。うん。すごいサービスがいいね。なんだろうね。しいたけ。しいたけ？しいたけっぽくない。あとこちら？しいたけは乗せないで。山かけそば、山芋。いいね、美味しそうだね。いや、食べてください。やります。これぶっかけていいの？どうぞどうぞ。ぶっかけちゃうよ。どうぞどうぞ。得意だよ。うん。知ってる。いつもやってるもんね。ぶっかけちゃった。全部ぶっかけだね。全部ぶっかけた。もう出ない。もう出ない。いただいちゃうぞ。うん。いただいちゃおう。いただこう。エビね。あ、じゃこっちすすってみて。あ、わさび入れていい？うまそう。ここっておそばなのかな、どちらかというと。だからお水が冷たいのかな。そば畑があるみたい。そうなの？ってことはさ、そば茶とかもあるのかな。おいしい。ちょっと喋りました。うん。